世界最高峰のサラブレッドたちが集結したここフランスはロンシャン競馬場、日本競馬の期待を背負い凱旋門賞制覇に挑みます。スタートしました。少しばらついたスタートになりました。まず何が行きますか。7番ボスのドラバレー先頭を伺います。12番ケープブランク先頭に入れ替わります。4番キャバルリーマン後位につけています。その外11番チェリーミックス、外から14番アンテロ、続きまして17番タリスマニック、内から2番プリントシャー、内側1番スノーフォール、13番アイバンホー、この辺りが中段。1番人気3番ザルカバ、この位置。外から5番イラプト、これを見るように外側8番ペイパルブル、その外10番ジョシュアツリー、続きまして15番ソーユーシンク、9番スタディオブマン、後ろに18番プライド、内から6番プラントゥール。 1000m の通過タイムは1分2秒0。3コーナーに差し掛かろうとしています。最後方は16番イキートス、ここから先頭までは10馬身以上。先頭は変わらずボスのドラバレーヌ、後ろに12番ケープブランク、4番キャバルリーマン後位につけました。外を抑えて11番チェリーミックス、ここからフォルスストレート、まだ我慢が必要です。外を抑えて14番アンテロ、続きまして17番タリスマニック、内から2番プリントシャー、1番スノーフォール、内から差を詰める13番アイバンホー、この辺りが中段。内側5番イラプト、4コーナーから直線へと向きます。直線向いて先頭はボスのドラバレーヌ、ボスのドラバレーヌわずかにリード。400を切って先頭ケープブランコ、その後ボスのドラバレーヌ、ケープブランコ抜け出した、ボスのドラバレーヌ離れて追走、ザルカバ苦しい展開になった。ボスのドラバレーヌ、ボスのドラバレーヌ迫ってくる、ここで先頭が入れ替わる。ザルカバ、ボスのドラバレーヌ先頭で合理、勝ったのはボスのドラバレーヌ、鞍上は戸崎啓太騎手、凱旋門賞制覇、日本近代競馬史に残る快挙です。2着スノーフォール、3着ケープブランコ。